問題。クライアントサーバーシステムにおいてデータベースにアクセスするときに利用頻度の高い命令群をあらかじめサーバーに用意しておくことによってネットワーク負荷を軽減できる機能はどれか。選択肢はこちら。正解は A のストアードプロシージャ機能。ストアードプロシージャはデータベースに対する一連の処理手続きをあらかじめデータベース管理システムに保存しておく機能です。クライアントが実行要求を送るだけでサーバー側で処理が完結するため、都度 SQL 文を送信する必要がなくなり、ネットワークの通信量が減少します。その結果、ネットワーク負荷を軽減できます。ストアードプロシージャは実行速度の向上やセキュリティ向上にも効果があり、特に処理の一貫性や再利用性を高めたいときに活用されます。このチャンネルでは IT に関する情報を発信しております。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。